朝倉で間違えてるじゃなくて、ケーラモンがまあそれがプラン、彼がもうバカじゃないな、分かってる。もう朝倉のキックでもうインファイトだったらリスクある、すぐ敵倒だったら一番安全かな。私ももうグラウンドでもっとレフトだから、私絶対一本足できる。もうケーラモン間違いないです。入る、自分の足で入っ てくださいケーラモン、私待ちます。彼がさっきピッチング買って自信になってるかな。多分彼が今もうトップ日本でできるよ。彼がもう一回戦うしたら自分で心配したい。やったら私勝ちますよ。この階級でクレベル寝技でゴッドストできるのは自分しかいないと思ってるから。彼が危ないな人でね、昔とか今で彼があまり変わらない。彼がまだ強いなってるよ。クレベルが決まりました。寝技一生懸命やりますんで、続けんなって話ですよ。もう遅いぞ、そんなの。まさに何十年や取り組んでることを言ったと思ってた話。クレベルはこの場でタイトル剥奪になります。設定が入ってる。ケラモンベッドもらって、もうケラモンまだチャンピオンじゃないな、私まだチャンピオンだよ。まあ自分でも一番強い私、みんなそれが分かってる。絶対でベルトの2本戻ってるよ、間違いないです。では佐々木よろしくお願いします。はい、クレベル小池 VS 金原正則。私自分ずっと彼が見てるじゃん、毎戦国のチャンプで。バンタム級で最強の男なんで。金原さんはね、めちゃめちゃ強いです。右だろ、入った、キー。私がまあ多分まだナンバーワン、ナンバーツーが今金原さん、まあケラモン、あとでちょっと流したな、でも鈴木とかミクル、シークかな、萩原、今ちょっと上げてサイトでも最後に燃え尽きるならこの相手だったらもう問題ないなっていうところもあるので、誰もが避けるクレベルとやるときはグラップリングを避けたりとか、やっぱ強いところ勝負しない選択肢をするとは思うんですけども、まあ、唯一フェザー級でクレベルとグラップリングで対抗できるのは僕だってしかいないっていうのはもう自分でもずっと思ってたし、彼がまあ全部できるよ。キックボクシング上手、まあフィジカル力あって、あとでグラップリングまあいい。簡単な試合じゃないな。これ本当に自分ずっと思ってたことなんですけど、自分に勝てる選手、日本人選手は多分いると思うんですよ、たくさん。でもクレベルに勝てる日本選手って俺しかいないと思うんです。これ断言できます。トータルスキルの中で見てうまくスクランブルできるっていうのは僕しかいないなって思ってます。パスガードしたいです。それでめちゃめちゃ湧くと思う。で、俺の勝ちです。ああ、今日ダメだ。やられるのも練習ですけど。キックみたいなところありますね。世界中の強いやつとやって、技術家の強い人たちも、行くが、あの方が一番強いっていう。
しんどいです。しんどいです。さっき起きてたけどやっぱ目が落ちてくる。目というかリズム。あのマトリズムのものじゃないですか。僕違うんですよね。僕はそこが生きてるからできるんですよ。逆に、はい、今金原はそこが。そこ落ちてないから僕はまだできると思ってて。あ、読む力っていうのはでも衰えないじゃん。読む力というか。経験があるから読む力はあるけど。なんかでもやってもやってもそれ難しいな MMA って。あの答えがない。試合も練習もバカずってことしかないような気がする、まあ、してきましたね。やっていくしかないですよ。なんか今までやっぱこうリングに上がる上で一番最も重視なのは怪我しなかったりとか、守ってるもののコンディショニングをいかに100に近づけることが今まで大切に一番に重きを置いてたんですけど、今回はもう怪我してもいいやと思って。まあ僕は怪我してもやりますから大丈夫です。誰に対して言ってたよ。いやいや、変な言い方じゃないですけども、僕は這いつくばってもリングに上がります、大丈夫です。これ決まった、ナンバーだ、決まった。今のライジンのフェザー級ってみんな寝たらおしまいじゃないですか。グラップリングができないストライカーの人たちが多いじゃないですか。だから寝かせられない練習を多分たくさんやってると思うんですけど、それだとやっぱもうああいうレベルだと通じないですよ。プレベルが決まりました。寝技一生懸命やりますんで、ふざけんなって話です、俺からですけど。もう遅いですよ、そんなの。だって、何十年取り組んでることだと思ってるんだって話。やめんなよ。他の選手とは違うよっていうところは、自負はありますけど。三角に 対策をするとか、そういうのはあんまりしない。なんか起こっても、絶対上回れるようには、引き出しを開ける準備は全部。ほぼ、ずっとできてる。誰もあれですからね、プライベートで遊ばないですよね。ここで会って、ここでもう、はい、解散っつって。いざ。それがもう本当にいい、ね、最高ですね。それが粋ですよね。正直に2005年とか、5年とか6年の日本の格闘技がここら辺ぐらいまでに決してセンターにいた選手はないですよ。続けることによって2023年の今一応のそのセンターと言われるところにいるのは大したもんじゃないんですよ。センター番号ないだろ。そんなんここはあるセンター番号。いやだって俺が中心だと思ってるもん。まあな、俺より面白いもんないと思ってるもん。ごめん、今度やだ。ごめんなさい。他のスポーツとかだったらもうやめなさいって言って やらせてもらえないからね。はい、やめなさいって。え、何年間も言われた。うるせえよって感じです。もうやめなさい。僕だって塾と結婚してますからね。関係ないよな。それもやめなさいよ。それもやめなさいよ。やめなさい。飽きないですね。楽しみですね。そういう子はこういう若い子にできるのか。また頑張り、負けないように頑張るし。面白いですね。この世代の言ってることって理解できますか。できないです。なんか僕はその世代がって言ったらあれですけど、違う先のことは考えてるんですけど、気づいたらやってそうな自分もいるし。やっぱ練習すると試合もしたくなるし、試合に近づくと試合したくなくなるし。で、終わってみればまたやりたくなるので、その繰り返しですね。どうクレベルをいじめるのかなっていうのを見てみたいな。だんだんみんないじめてますね。どうやっていじめるのか見てみたいな。一緒に練習出してもらって強さを知ってるんで、まあ、その強さをね、ちゃんとこう形にしてほしいというか、みんなでね、喜びたいですね、あなたの勝利。僕個人からすると、まあ、そのなんだろう、勝ってほしい気持ちもあるけど、なんか勝たれたら悔しいような気持ちもしそうだなっては思いますよね。
もう早く負けろって負けてくれた方が俺はいいですよね俺だけ残るから前回そのやっぱ山空戦やった時にちょっと俺なんか違うなと思ったことがあってやっぱ若手の壁になるのはまだ早いと思う。今俺はまだもっと挑戦していきたいな、まだちょっと落ち着くのは早いな、まだ自分の中で上を目指せると思ってるから、もう一回本当最後自分が本当にそれが自分の考えが正しいのかどうかという答え合わせをまあやりたいなと思って、その中でまあクレベルと適任じゃないですか。昔とか今で彼があまり変わらない、彼がまだ強いなってるよ、彼が危ないの人で、私まあ当たり前でまあ滑り一緒で引退です。次まだ金払うと後でおむつとかできれば私もう一回立って待ちたいです。質の高い MMA を見てたんです。20年間やってきたものとプレベルが本当にライディに積み上げてきたものぶつかり合ってめちゃくちゃいい MMA にしたいなと思ってます。まだまだやれるなというところそれは本当に見せたいなと。めちゃくちゃになってる現状は面白いなというか、フェザー級面白いな。石木純太だ。これ以上上に行くんだったら変えないとダメだなっていうのを思ってて、だからもう全部変えてやろうと思ってそれで飛び込みました。本気でこう格闘技に向き合いたいっていうのが、まあ、率直な気持ちです。近くで堀口さんが、まあ、どう格闘技に対して向き合ってるのかっていうのも、まあ、感じたいっていうのももちろんあったし、本当にこうすごい戦績を持ったりすごいタイトルを持った選手が、まあ、いっぱいいるんで、もう這い上がろうっていう。格闘技しかしてなくて格闘技楽しいなっていうのは、まあ、思いましたね。強い選手と肌合わせて自分に今何が足りないのかなとか、まあ、そういうのをこう毎日こう必死に考えてる。そうで前回は内容が内容だったので、まあ、もう次誰であれやろうって決めてたんで、まあ、萩原選手のオファーが来て、まあ、率直にやりたいなって感じです。すごいいい経験になったんですね去年は、まあ、3連続タップアウトで、まあ、クソダサい結果になってしまったんですけど、でそこからこの何ができるかっていうところを考えてやってきたんで、メンタルの方を、まあ、その鍛えないとダメだなっていうところにもたどり着いて、取り組み方を変えてからはやっぱりすごい自信も出てきたし、前回の試合は正直負けたらそのライジンにも出る資格がないなって思ってたし、さあ右手が首の前に上に行きました。オーバーオーバー引いた。いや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 、しゃあ生き残った。オマリーも初めは人気先行って言われてたじゃないですか、まあ、でも実際今ベルト取ってそういう反応を全部覆してるんで、次は俺がそうなる前やなと思ってますね。まあ、今回の試合っていうのはその自分の中で、まあ、これから先海外の強いやつと戦っていけるかどうか の、まあ、そのテストじゃないけど格好の相手だというか、すごい成長してるなっていうのは感じましたね。寝かされてもすぐ立とうとする、やっぱそういうところですかね。大力は今のライジンのフェザー級の中でもかなり、まあ、トップクラスだなっていうのは思いますね。向こうはやっぱり組んでくると思うんで、まあ、それをしのいで打撃で倒すっていう、そう来るんだろうなっていう、
感じです。こっちからどんどんアクションを起こして、こう展開を作っていきます。向こうでやってきた、培ってきたものを本当に出したいっていう。ここの試合勝たないと先もないんで、僕はここの試合に本当にかけてます。しんどい試合になるかなと思ってますね。無傷で終わろうなんてさらさら思ってないし、しっかり、フィニッシュすれば3ラウンド KO 勝ち、フルボッコにします。横山中田さんどうですか。でも勝ち勝ち雷神を見てた人たちじゃ見たことないような技僕できるんで、ただもうパンパカパンパカ出していけば、もう雷神で見たことないような試合になった。横浜でも充実前じゃん、本当彼が天才の充実で上手だってるんだ。高田さんどうですか。でもいやこれはないです。今のところは自分の中でこうノルマ達成したなぐらいで、こっから本当にどこまでいけるんだろうとは思ってるんですけど。父親も黒帯で、兄も黒帯で、僕も黒帯で、弟も絶対いつか黒帯になれるんで。日本で多分今3家族3家族多分いると思うんだけど、うちが一番初めだと思うんだけど、日本だと僕黒帯1位になってて、兄も黒帯で2位になってて、全日本、父親もアジアでそのマスターのカテゴリーで黒で優勝してるんで、ちゃんと実績も出してるから、うちが一番かな。そういうのは言われてない。格闘技って勝てれば楽しいんですよ、多分。負けてばっかの人ってもう毎回どうせ負けるだろうっていう感覚でやってるから、僕はそれがすごく嫌で、勝てるようにすごく家で本当ここでめちゃくちゃ兄弟で練習させました。それも怖かったです。それは怖かったね。怖かった。父親がもうめちゃくちゃしごいてくれてたから、区大会とかで優勝してたんですけど、もう泣いてばかりだったと思います。青木真也だね、当時やっぱ憧れてました。ドリーム見て、充実は楽しかったんだ。楽しかったね。充実は父親も一緒に通ってるジムに一緒に通ってたから、父親がいるからしっかりやんなくちゃいけないし、頑張って結果出しました、ね、高校生ぐらいからもうがむしゃらに充実だけずっとやって、もうひたすら充実やって、もう試合出てっていうのがもう楽しかったです。おいで、またげはクロスリーになるので、それでもいいですよ。コロナ禍がになって充実の大会とかも出なくなったらへんで、やっぱもう目標もなかったし、結構遊びほうけてたんですよ。で、ちっちゃい時からの夢、総合格闘技を今ここでなんかこうやるべきだなみたいな思って始めたんですけど。充実だけだったのに、そういうのをやるっていうことで、全員多分家族みんな心配だったから、すごく反対したよね。でも僕の言い方も悪かったと思うんですけど、ちょうどこの場で、いや俺なんかちょっと総合出て、なんか朝倉未来でも倒すなみたいなことを最初ポロって言って、最初言い方さっき言って悪かったから、ちょっとみんな、そんな程度の気持ちでやるのみたいな感じだったけど、でもちゃんとやるってことだったんで、応援していくしかないし、心配ながらもだんだんこう頑張ってるから応援していってるんですけど、心配です、怖い。真島和也。
中あの右で首にかプレッシャーかけて、あ、やばい、止めた、止めた。 MMA ファイターの寝技は正直基本全員下手だなとしか思わないんですけど、真島選手は MMA ファイターでもこんな寝技できる人いるんだっていう感じですね。真島選手がちょっと疲れてきたところら辺で下から仕留めるみたいなのが、まあ、理想だし、基本そうでしか勝ちパターンはないと。クレベルみたいな感じで勝つ、クレベルと真島選手の試合見てもクレベルそんななんか変わった技出してないんですよ。あの試合見るとクレベルより俺のが技あるなってぶっちゃけ思うんですけど、クレベルが MMA に結構何年か前からシフトチェンジしてて、その後にグラップリング業界の進化がすごすぎて、まあ、タケジはその練習もしてきてるから、まあ、特に足関節とかそれに特化した練習をここ数年ずっとしてきて、そこからシフトチェンジ MMA にしてきてるから、多分今の MMA の人が知らないそのグラップリングのすごい技術がいっぱいある。ライジンを見てた人たちじゃ見たことないな技は僕できるんで、真島選手やっぱり寝技強いから、この寝技の攻防になった時にマジですごい技出せる可能性もあるんですよ。ただもうパンパカパンパカ出していけば、もうライジンで見たことないな試合にはなる。挑戦っていうか楽しみです。正直めちゃくちゃありますよ技、やばいぐらい。あれあれだよな、裸のガンを持つ男だよな。来たな。あれ、堀江さんじゃないですか。お疲れ様です。よろしくお願いします。臨みましょう。裸になって裸になったというか、裸になって裸になりました。女の子大好きですね。めぐしされた青春もダイブサプライチ。失礼バカ、つまらないぞバカ。一緒に兄貴とかと飲めば、昨日お前10リットル以上は飲んどった場合とかってことは言われたりしますね。まあ、はい、やばいよな。結構飲まれるのは知ってるって。もう、はい、ですね。いい加減に。もう言っても聞かないですね、全然。ビールはやめる気ないですね。基本やっぱでも一人ですね。一人です。たまに寂しくなるんで誰かと飲みたいなるんですけど。それでも寂しいインスタライブとか。マジでそうです。マジでそうです。そうです。おい、女ども可愛い女どもお前ら俺んちの目の前で待っとけ。そう。もう太も切れたりとかするじゃないですか。もう辛いです見るの。見てらんないですね。インスタライブはやっちゃう。寂しいから。誰でしょう。みんなに俺のこの気持ちはこういう風な思いなんだってことを全部知ってほしいんですよ。全部全部です。はあはあ、だからお前抵抗なかったんだよ。男同士のクロスガード。男同士のクロスガードに抵抗なかったですね。それでお金くれるって言ってましたからね。なんかこう簡単でしたね。友達に気軽に行ってくればいいって。次も本当友達に気軽に行ってくればいいって言ってきたようなもんなんで。まあそうだよ、ね。はい。そんなもんだ。はい。そんなもんです。2万円なら言ってくれよって。変な流出しねえか。この携帯がなくなれば間違いなく自分が恥ずかしいようなものとかいっぱい入ってますからね、写真とかに。入ってる。はい。でもそれが人間だと思ってるんで。入ってる。はい。でもそれが人間だと思ってるんで。ナンパしたら通報 します。おう、サラお前してみろお前。ナンパすることもありますね。新規女性、常に狙ってます。
彼女とかが作らないって思ってるからこそ寂しくなるんで、いろんな女性をしないといけないし、いろんな女性をしないといけないし。ダメダメダメ。これとじゃああれですか、前言った通りハードルは下がりますか。あ、下がります下がります。あと酔っ払ってなくても結構ハードルやっぱ低いです。あと酔っ払ってなくても結構ハードルやっぱ低いです。戦績はどうですか。戦績は悪いんですよ最近。あ、悪い、はい、それまた言わないでいいことまで多分言うようにさらけ出しまくっちゃってるところあるんですよ。数ヶ月前の仕事だぞ。それ引かれるんですよ。格闘家は勝たんとダメだな。そうなんですよ、勝たんとダメです。入ってるよ、タップアップ入ってる。正直その落とすことはできるんですけど、試合当日に回復しきれてなくてきつかったっていうのはありました、はい、試合中にいつもだったらここ行けるのになって思いました。そういった意味でライトに上げようと思いました。おお、さあここは返していった。サトシの右守備は 100% 究極のポイントだった。いやー、ここでここなんで体の柔らかさ、あと力が強いと思います。はい、ガチャガチャ殴って組のスクランブルに持っていくっていう風なスタイルなんですけど、なんかこう分かりづらいんですけど、戦績見ると決めが強いんで、まだ試合で見せてないような技とかも得意技として持ってると思うんですよ。ケラモフがわけのわからないところで決めてくるような感じで、多分そういう外国人ならではの ここで来るかみたいな、多分そういうの持ってるんですよ。何かあると思うんで。彼のこと知ってちょっとでもこう試合前に少しでも多くこういう場面があるかもしれないとかってことを想像して、そこにこう対応できるようにしておきたいなと思います。なるほど、はい。ただまあ、もう何としても勝ちたいですね。ライトって言ったらもう外国人めっちゃ多いじゃないですか。そこからこう目を背けたくない気持ちがあるんで、挑戦していきたいですね。元気よく自分がもう大暴れできたらなっていうふうに思います。とにかくもう一番勝つってことに近づくっていうのはやっぱりその悔いを残せないことだと思うんで、本当自分が決めた道を本当に信じてそこをこう全力でたどりたいなと思いますね。はい、大丈夫です。飲みましょう飲みましょう、はい、結構シンプルです。あ、シンプル、はい、マウント取られるか、自分がクロスガードからのパンドを使ってます。